はい、どうもしーです。今日もオリアカの動画を撮っていきたいと思います。このチャンネルではオリアカの動画を上げてるんで、ぜひオリアカやってる人はチャンネル登録と動画の高評価よろしくお願いします。今日の動画なんですけど、玄武についてです。玄武ね、このなかなか1週間で五千元星を使って10回しか回せないのと、修行とかでね、そのちょっとずつ手に入れていくみたいなところでしか手に入らないというところで、すごく貴重な装備なんですけど、ここでもちょっと手に入るね、専属元星とか一定確率で自由選択権をゲットできると。まあこれが当たればね、まあ同じでなんだけど、まあ基本は当たらないと思うので、まあそこは置いといてっていう感じで、まあキャラクターに付けられる専属の装備が手に入って、まあキャラクターの評価が一新するレベルと、 C ランクが A ランクに上がるみたいなレベル感の装備が、まあここにゴロゴロとしているわけなんですけどここで、まあ、全部強いんだけどね、これ強いんだけど、まあその中で個人的におすすめ参戦っていうところでお伝えしたいなというふうに今日は思っております。昨日もね、ちょっと芝居を生かしたパーティー編成の中に組み込んでるキャラもちょっとメインになっちゃってるんだけど、それ以外のキャラもちょっと紹介するので、ぜひ動画見ていってください。まず早速紹介しちゃうんだけど、芝居の玄武ね、こいつがね、まあ強いこと強いこと、特に今回3つ順位はつける気ないです。全部強いんで本当に、まあ他のもね、別に今回3つ紹介するっていうだけで、他のが弱いって思ってるってわけじゃなくて、他のも強いんだけど、個人的にやっぱ強いなって思ってるから自分の編成にも入れてるし、紹介もするっていう感じなので、紹介しないされなかったからといって持ってる玄武が弱いとは思わないでください。で、この芝居なんですけど、こいつね、もうスキルをじゃんじゃかじゃんじゃか打つの、本当に。おかしいよねこれ。まあ毎ターン打つんだけど、もともと芝居のスキルっていうのが、UR5 までいってると防御力の 300% の固定ダメージを相手に打つみたいな感じのスキルで、まあ相手の人数が入ってたら倍率は上昇していきますよみたいなスキルなんだけど、まあ打つのよとりあえず打つの、スキルをいっぱい。いや、これのダメージ量がえげつないせいで、こう毎ターン手上げるから万歳攻撃なんだけど、万歳万歳ってやり続けるから、もうとにかく火力が出るっていう感じのゲームですね。個人的に飛んで強いんじゃないかなというふうに思っています。で、次、これが孫作のゲームですね。まあ、孫作自体ちょっと最近はツイッター界隈でも強い強いと言われておりますが、タンクなんだけど、孫作がスキルがね、もともと持ってるスキルがタンクじゃなくてアタッカーみたいなスキルを持ってまして、すげえ火力を出すんですわ。で、その火力をさらに引き上げるようなスキルがここで手に入ると。まあ最初はね、その火ダメ軽減とかなんだけど、HP 減ってきたらこうスキルをじゃんじゃかじゃんじゃか回していきますよみたいなね感じで、最終的にはこいつのスキルが死んだ後にもこう発動させるスキルになってて、死んだ後、自分が死んだ時にも発動するみたいなこうスキルなんだけど、それの拡散する敵全体にダメージを与えるんだけど、まあ、それがね、凄まじいダメージを与えるんですわ。っていうところで、そこをさらに増強させるような玄武がありますね。これおすすめです。編成にも俺入れてますね、ぜひ。なんかね、俺まだその玄武持ってないし、 UR 今4なんだけど、まあ、UR5 になった時の使用感も変わるんだけど、玄武がついた時が本当にヤバすぎるらしくて、まあツイッターの動画でも結構上がってるんだけど、一人でうん千万ダメージを叩き出してるみたいなのが結構上がってるんで、まあこれはもう証明された強さっていうところがありますね。で、次、 なんだっけこれ読み方忘れちゃった、ホレンシっていいんだっけ。で、この子ね、
もともとはね SR の、まあ、女の子のキャラなんだけど、あの回復させるキャラね、敵の HP が一番低い子を回復させますよみたいな、あのスキルを持ってるキャラなんだけど、あの回転とか全部読んでもらうと分かる通り、他の味方が通常攻撃時 50% の確率で該当の味方に対してスキルを発動すると、まあこれが HP を回復させますよっていうスキルなんだけど、あの自身の攻撃力の 75% 量を回復させるっていうスキルに秘伝であのアップデートされて、あの通常攻撃時 75% で回復スキルを発動させて、あのデバフ解除するために最大 HP の 7.5% を回復っていう、もう何回お前回復させるんみたいな、もう戦ってるのを普通に見てても、まあ俺は持ってないから対戦相手で見てたんだけど、ずっと打ってるの回復を死なんやんお前みたいな死なせん気かみたいな、あのすっごい長期戦になるからこいつがいるとっていうところで、まあ結構ねこいつは一本ポンと入ってるだけでも強いキャラだと思うので、まあこのゲーム取ってもいいんじゃないかなというふうに思っておりますっていうところで、今日ゲームの紹介をさせていただきました。芝居孫作ホレンシのゲームのおすすめをちょっとこの3つねゲームおすすめしております。他にもね俺が分かってないだけで、こういう使い方したらこのキャラのゲームは超強いよみたいなのあると思うんで、ぜひコメント欄でそのあたりも書いていただけると嬉しいです。今日の動画はこのあたりで終わりたいと思います。ありがとうございました。